読売ジャイアンツは2023年4位に終わり、球団史上初の同一監督による2年連続 B クラスの責任を取り、原辰徳監督から阿部慎之助新監督に変わりました。阿部新監督1年目で B クラスからラジススベクトの入れ替えを敢行し、ドラフトでは大学有望投手の西舘勇陽投手を1位で獲得し、社会人選手5名を指名しました。そして中島博之選手や鍵谷陽平投手を含む支配下9名育成7名に戦力外通告を行っています。プロ野球では毎年ドラフトで新しい選手が入団するために戦力外通告を受ける選手が一定数います。今回は2024年戦力外候補を考察していきます。2023年戦力外事情。2023年の巨人は松田宣浩選手が引退し、中島博之選手を含む支配下9名育成7名が戦力外となっています。支配下から中島選手、高木恭介投手、三上智也投手、鍵谷陽平投手、田中豊樹投手、堀岡隼人投手、勝木和也選手、桑原拓也投手、小沼健太投手、育成から高田龍生投手、奈良木陸投手、太田龍投手、阿部健雄投手、山本樹投手、星名博一選手、谷岡隆平投手。支配下から投手7名と野手2名、育成から投手6名と野手1名が2023年に戦力外となりました。戦力外通告を受けた選手の中には実績のある選手も含まれています。中島選手は右の代打の切り札としてここ数年活躍していましたが、今季は怪我も重なり出場試合が8試合に終わりました。今季の巨人は中島選手の役割に長野久義選手が同じベテラン選手として収まり、中島選手は42歳という年齢もあり、巨人は2023年限りとなっています。2024年は中日ドラゴンズに所属して2000本安打まで残り72本を目指すことになっています。高木投手は巨人に10年間所属し、左のリリーフ投手として活躍。プロ4年目までは30試合から40試合に登板していましたが、2016年に野球賭博に関与したとして1年間の失格処分を受けました。1年後の2017年に巨人に育成選手として復帰し、その後は2019年に55試合に登板して防御率 3.83 を記録しましたが、その後は登板数が15試合前後となり、今季は1試合の登板のみ。戦力外通告を受けて現役引退し、来季は球団職員となることが発表されています。三上投手は2022年オフに横浜 DeNA ベイスターズから戦力外を受けて巨人に移籍してきました。2023年はシーズン前半には7ホールド上げるなど復活の兆しがありましたが、夏場に調子を落としファームへ降格。9月に一度1軍に上がったもののすぐにファームへ。もう1年様子を見る可能性もありましたが、来シーズンで35歳となり2年連続で戦力外通告を受けてしまいました。2024年はイースタンリーグに新規参入するオイシックス新潟で現役続行することが発表されています。勝木選手は2020年に千葉ロッテから移籍してきた選手で、27歳と若く他球団なら出番がありそうな選手です。力強いフルスイングから放たれる長打力が武器の強打者で、明るい性格でチームのムードメーカー的存在でもありました。しかし巨人では出番がなく、丸3年も結果が残せていない状況で、ファームでも打率2割5分前後と目立った活躍を残していません。今季は1軍での出場はありませんでした。戦力外通告後はオリックスバファローズと育成選手として契約し、2024年は支配下登録を目指す形となっています。戦力外通告を受ける選手の状況として、1、30代半ばに差し掛かる選手でそのシーズン結果が出ていない選手、2、20代半ばの若い選手でも結果を全く残せていない選手が挙げられます。選手の状況を踏まえて2024年に戦力外を受ける可能性のある選手を予想していきます。1、立岡宗一郎。最初に名前を挙げるのは立岡宗一郎選手。立岡選手は2024年にプロ16年目で34歳となる外野手。2023年は育成選手で迎え、支配下復帰はできませんでした。2015年に91試合に出場して、キャリアハイで打率3割4厘の成績を残します。その後は主にダイソーや守備固めとして起用されてきましたが、年々出番は減少しており、2023年は一度も一軍出場はなし。2022年6月の試合で守備の際に左膝前十字靭帯を損傷。同月に再建手術を受けて、2023年7月に3軍戦で実戦復帰。
秋季キャンプも参加メンバー最年長として完走しています。しかし立岡選手と同じタイプの外野手で重信慎之介選手や松原聖也選手がおり、出場機会は望めない状況。試合終盤での守備固めや代走としての出場も増田大輝選手や増田陸選手、若林明弘選手などがおり、厳しい状況。2024年はプロ16年目に向けて、まずは支配下復帰を果たし、一軍復帰を目指すことが最優先事項となります。立岡選手は走攻守すべての面で期待されるベンチにいてほしいと思われる選手になりたい、現役時代の亀井さんみたいになりたいと強く思いますと、2024年に向けて闘志を燃やしています。2024年は立岡選手にとって勝負の年となるでしょう。2人目は湯浅大選手。湯浅選手は2024年にプロ7年目を迎える内外野をこなせる23歳と若い選手です。2022年シーズンは63試合に出場しましたが、打率1割台と結果を残せず、2023年は一度も1軍に呼ばれていない状況となっています。巨人は高卒選手を5年目や7年目になるタイミングで結果を残すことができなければ戦力外を通告する傾向にあります。2024年に7年目を迎える湯浅選手が1軍で結果を残せないと、2024年オフには戦力外通告を受ける可能性があります。しかし2023年秋季キャンプでは打撃で猛アピールをし、怪我で7月に左手親指を手術している時から左足打撃時の踏み足をトレーニングでずっとしていて、怪我明けからバッティングがいい感じなので続けていこうかなという感じと手応えを感じている様子でした。2024年は吉川尚輝選手らがひしめくセカンドでの出場機会を狙いつつ、外野での出場機会を狙っていきたいところです。阿部監督は湯浅選手に日本シリーズ第4戦で阪神タイガース大山雄介選手がレフト前にサヨナラ打を放った際のオリックスのレフト広岡大志選手が諦めずに本塁へ返球した場面を例に、ああいう諦めない気持ちを忘れるなと助言を送っています。日々しっかりやっていきたいなという気持ちになりました。来年やるしかないですと湯浅選手は答えています。湯浅選手は2024年に24歳のシーズンとまだ若い選手のため、2024年の奮起が期待されます。3. 鈴木康平。3人目に挙げるのは鈴木康平投手。鈴木選手は2023年5月に広岡大志選手とのトレードでオリックスから巨人に移籍し、2024年は7年目を迎え、1月に30歳となります。オリックス時代の登録名は K 鈴木として知られ、2年目の2019年に19試合に先発し4勝6敗防御率 4.31、 2021年は中継ぎで34試合に登板し防御率 3.04 を記録しています。巨人に移籍した2023年は33試合に登板し自己最高の13ホールドを記録しますが、防御率は 6.59 と振るわず、契約更改の場では今年は途中から来てもらってそれなりに頑張ってもらったということで評価していただいたと一定の評価を受けたことを語りました。しかし自分としては不甲斐ないというか情けないというか、もっとできるだろうという感じではいましたと2023年の悔しさを語っています。オフにはストライクを取れる変化球に磨きをかけたいと意気込んでいます。しかし2023年に巨人に移籍して登板機会を得ていた三上朋也投手が戦力外通告を受けているため、鈴木投手も2024年の結果次第で戦力外通告を受ける可能性があります。制球力と変化球に磨きをかけて戦力外を回避してほしいものです。4. 畠誠修。4人目に挙げるのは畠誠修投手。畠投手は2016年のドラフト2位で、2024年は8年目を迎え5月には30歳となる投手です。1年目から登板機会を得て主力投手として成長を期待されてきました。畠投手は1年目の2017年に13試合で先発を12試合務め6勝4敗防御率 2.99 を記録。4年目の2020年は12試合に先発し4勝4敗防御率 2.88、 翌2021年は途中から中継ぎに転向し先発9試合を含む52試合に登板し4勝3敗11ホールド1セーブ防御率 3.07 とキャリアハイの成績を収めました。2022年も27試合に中継ぎで登板して防御率 3.14 を記録しましたが、2023年は3月に右肘関節強化クリーニング術を受け、ファームで実戦復帰は果たしたものの一軍での登板はありませんでした。畠投手は契約更改の場で2023年を振り返り、スタートから怪我をしてしまってスタートラインにすら立てなかったという感じだったので、
そういうことが二度とないようにしたいと語りました。2023年オフには高梨雄平投手から体のケアの仕方を学び、1年間健康でいられる体づくりに励むとしています。監督が変わるというのはみんな同じスタートラインに立つ瞬間、チャンスを与えていただけるタイミングだと思うので、そこでしっかりアピールできるようにやっていきたいなと思いますと2024年の意気込みを語っていますが、2024年も不甲斐ない成績に終わると戦力外通告を受ける可能性が出てきます。力のある投手なのは首脳陣も理解しているため、2024年は復活してほしい投手ではあります。5若林昭弘。5人目に上がるのは若林昭弘選手。若林選手は2017年ドラフト6位で、2024年は7年目を迎え31歳となります。大卒社会人選手で1年目の2018年は出場17試合に終わりますが、2年目からは内野も外野も守れるユーティリティープレイヤーとして出場試合を増やしていきます。打撃でもスイッチヒッターで、パンチ力と勝負強さを武器に代打としても出場機会を増やしました。2021年には自己最多の96試合に出場して OPS0.675 で巨人のサブプレイヤーとして君臨しました。しかし2022年は前年から出場試合が半減し、43試合出場でOPS0.499 と1割以上下げてしまいます。この年は右手血行障害に悩まされ、6月に改善手術をし、当初実戦復帰まで4ヶ月を要すると言われていました。しかし懸命なリハビリで2ヶ月後の8月には1軍に復帰しています。2023年は門脇誠選手や中山礼都選手、秋広優斗選手の台頭もあり、さらに出場試合を半減させ21試合出場に終わります。成績も打率1割2分5厘と1割台に終わり、 OPS0.347 と散々な形で終わりました。オフの契約公開では2023年を振り返り、ほぼ何もしていないので、もう一度オフのトレーニングも含めて細かいところから追い込んで悔いのないようにやりたい、今後のケアや食事やトレーニングはもう一度見つめ直さないと終わってしまう、最大の出力でも耐えられる体を作りたいと思いますと危機感を感じていることも語っています。2024年は内外野守れるユーティリティ性を前面に出し、とにかく空いているところを狙っていくと意気込みを語っています。しかしチーム内には若林選手と似たタイプで、増田大輝選手や2023年は一軍出場のなかった増田陸選手などがいます。若林選手は2024年の成績次第では戦力外も考えられる状況です。2021年のような存在感を発揮できるか、若林選手の奮起に注目です。6、高橋優希。6人目に上がるのは高橋優希投手。高橋投手は2018年ドラフト1位で、2024年に6年目で27歳となる左腕投手です。1年目の2019年に18先発で5勝7敗、防御率 3.19 を残し、ドラフト1位の片鱗を見せています。3年目の2021年にはリーグ最多の26試合に先発して11勝9敗、防御率 3.39 の成績を残していました。しかし投球回は140回3分の2と試合数の割に少ない傾向にあり、原因として制球力と武器となる変化球が少ないことが挙げられます。2021年は好成績を残した一方でリーグ最多の61四球を記録、緩急を使えない時に打ち込まれる試合が目立ちました。2021年以降は高橋投手の悪い面が目立ち、目立った成績を残せずにいます。2022年は1勝5敗に終わり、オフには育成契約に変更、2023年は育成選手としてスタートしますが、4月初旬に支配下に復帰、しかし6試合に登板して3試合に先発、0勝3敗、防御率 5.18 に終わりました。2023年オフの契約公開で、結果も全然振るわなかった不甲斐ない1年だったと振り返っています。2024年は背番号が47から57に変更が発表され、いろんな意味を持って背番号が変わっていると思う、その辺を理解しながらできれば、ここ2年不甲斐ない成績で僕もラストチャンスだと思っていると危機感を語っています。高橋投手は来季27歳とまだ年齢的には若い選手ですが、同じサウスポーで井上春人投手や横川海投手の若手投手が台頭しつつあります。2024年の成績次第ではドラフト1位選手ではありますが、戦力外も考えられます。2024年は高橋投手にとって勝負の年となりそうです。7、梶谷隆之。最後に名前が挙がるのは梶谷隆之選手。梶谷選手は2020年オフに
FA で横浜 DeNA から巨人に移籍してきた2024年に36歳を迎える外野手です。横浜 DeNA では長打力のある打撃と俊足攻守の外野手としてリーグ屈指の選手として活躍していました。2020年は短縮シーズンの中、打率3割2分3厘、19本塁打、53打点というキャリアハイの成績を残してオフに FA 宣言。巨人に4年契約で推定総額8億円で入団します。移籍後は怪我に悩まされ、移籍1年目の2021年は61試合出場、打率2割8分2厘、4本塁打、23打点。2022年に至っては3月に左膝の負傷を訴え、5月に左膝内側半月板の縫合手術を受けたため、シーズン中の復帰は絶望的でした。1軍2軍ともに試合出場がない中で、オフには育成契約に切り替え、2023年は育成選手からのスタートでしたが、シーズン開幕前の3月に支配下に復帰。2023年は102試合に出場して打率2割並ぶ5厘、本塁打2本、打点19と随所で存在感を発揮しました。オフの契約公開では、思うような1年ではなかったと語り、思い描いているのはずっとゲームに出続けること、そうじゃなかった、数字も大した数字ではなかったと考えを語りました。とにかくレギュラーとして信頼されて試合に出たいというのが一番の目標ですね、と2024年の意気込みを語っています。巨人の外野手は阿部新監督が来季の外野のレギュラーは決まっていないと発言しているように、ポジションが空いている状況、しかし若手の秋広選手やベテランの丸佳浩選手、2年目を迎える浅野翔吾選手や萩尾雅也選手と候補は多くいます。梶谷選手は2024年36歳を迎える一方で、4年契約もオフには切れます。2024年に1軍でポジションをつかめない場合は高年俸もあり、戦力外を通告される可能性があります。過去にも高年俸で移籍してきた選手が成績を落とした時に戦力外を受けることは少なからずありました。梶谷選手にとって2024年は正念場のシーズンとなりそうです。まとめ、巨人の次期戦力外候補の選手を7名挙げました。中には実力もあり、他球団だと戦力として期待できそうな選手もいます。今回名前の挙がった選手たちには2024年奮起を期待し動画を終えます。ご視聴ありがとうございました。